そうですか。じゃあいいんです。あ、一番明るくなったの。はい、どうぞ。これいいでしょ。あ、なるほど。そうなんですよ。まだ自分で買ってくる。いや、自分で買ってくるよ。高くなっちゃう。啊，日にち？日にち？嗯，3月3月3あ、号。消したね。印鑑持ってる、印鑑いるよ、領収書。印鑑？印鑑押さなかった。大丈夫です。いいの？いいいいの？大丈夫大丈夫。はいはい、じゃあ、女の子も。ありがとうございます。あ、那我微信给你发你。我这是要专用的。買ってください。これもついてるから。これ今時はもうこれついてへん。これ。これ。ちょっと迷ったな。これもつけてるから。これも。それは違うやろ。もうこれもつけるから。それはいじめといてや。はい。いいですよ、5月にね、外にね。あ、そういうのね。よく子供らん人はみんなせんからね。おっちゃんがせんの。おっちゃんが頑張ってせんの。これは何？トータンのケーキ上手に作ってある。これこれは宝石入れたりしてる。宝石。入れ物。はい、いいね、それね。
1センチから1センチ5ミリ、そして2ミリ3ミリ。めったにないもん。で、下は大きいでしょ。いえ。那么遇到。
健康やってカラッといけたらいい。どんなやろ500万円。見たことないし、だから。はい。はい。いやさっきまで寒かったね。おい。あ、そうなの。もう一枚どう？もう一枚。これもこれ古いこれ明治。なんか物語なんですけど、あそこのやつなんですね。写真1枚1000円ですけど、有料です。
どうもありがとうございます。5枚でコースアウトに4000円。1万800円。2,000 más, mamá. これはもう5000円とか1万円するはい。こっちはね、1個8000円。これ全部。1万円やけどもう8000円で。え？さっき1万円言うたもん。そうやろ？うん。いや買うって帰ったから、あれ一つつけて1万円に売ったんや。それはね、これだとだからもう8000円安いよ、もう1万5000円言うてたから8000円で、これはまあそこらへんやな、もっと安いな。それは全然違うでしょ、鉄のやつでしょ、こんなしたいから。そう、そこのみんな線はついてんねんけどね。だけどこういう金具ついてな、こんなんはまあめったにないからね。あ、毎度。なんかもあった？これ面白いやろ。これあんたでもやっぱり1万円。Değil mi? Gigantic. これ音とかやんか。こんなんもよく言って聞いても絶対ないわ。この丸いやつで、この金具ついてんの。重いな、これ。一応どういうの洗面器でもないしな。私も一番。これグレープえ、何やろ？どこでしたっ
What is that? It's a wine glass. It's a giant wine glass. Yeah. What's in it? I don't know. I don't know. Just で何点か同じ系列の入れてくれて、で今5000で持ってる？そう全部手作りだよ。それだけでも意外じゃないといい。味がね。キリンビール2000円ね。ちょっと5000円預かります。しますよ。鮮度返し、どうもありがとうございました。どうもありがとう。それこそありがとうございました。我们这个光晒也好看。那我买一个吧。哦，可以可以。看这个，这3个。すみません。3個全部で安くしてください。9000円を9000円。7000円7000円。頑張ってそこまで啊，这个好。 3つで7000円明治のもので明すか？治か大正やね多分。ああ。7000円。 7000円3つで7000円ああ、7000円。はい、すみません。はい3で。やっぱりクリームがちょっと見てみる食べ物なんか日本はあれか。ところめ。
こだね。これ自分が好きじゃない人だ。すぐ忘れるもん。だって絶対もうあかんから、全然見てないもん。右から左行ってるよ。Está feita de la fauna porque para mí no es que vale. また来たらくるっとして急いでまた帰ってきたら倍の値段で売られるのかな。結構ね、いいですね。上手なの買ってきて。なんかそれもね、何本飲んでたけど、あ、もう歌の。ありがとうございます。
おかげで。持ってきても話が一緒ですね、これ。うん。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。あれみやね。Tampoco voy a ver todo el mercado. No, no.はいはい。時間取れちゃうから。
長野やった。それ言ってほしかった。なんで頭じゃないやん。カメラはダメです。あ、わかりました。